いうのはありませんでした。いつか生のカバちゃんにお会いできる日が楽しみ。あら、まだですね。これはもう会う機会がないよ、これ。なんでよ。なかなかコロナ禍でイベント少なくなってましたからね。まあ確かにね。最近ちょっと増えてきたけどね、また。まあそれはありますけどね。いやいやいや、でも私あれですね、今、キロのワイドは入社7年目からだので、今34年目なので、25